Ez egyáltalán nem volt szándékos, ez nem tudom, hogy történt. Na, na. Na. Ja, akkor ez innentől szerintem egy ilyen compilation lesz, vagy nem tudom, egy ilyen felettébb minimális beszédet tartalmazó kis rész arról, hogy ezzel mi történik. Ja. あなたは今どこで何をしていますかこの空の続く場所にいますか今まで私の心を埋めていたもの失って初めて気づいたこんなにも私を支えてくれていたことこんなにも笑顔をくれていたこと失ってしまった大象はとてつもなく大きすぎて取り戻そうと必死に手を伸ばしてもがくけれどまるで風のようにすり抜けて届きそうで届かない孤独と絶望に胸を締め付けられ心が壊れそうになるけれど思い出に残るあなたの笑顔が私をいつも励ましてくれるもう一度あの頃に戻ろう今度はきっと大丈夫いつもそばで笑っていようあなたのすぐそばであなたは今どこで何をしていますかこの空の続く場所にいますかいつものように笑顔でいてくれますか今はただそれを願い続ける顔を合わしたら喧嘩してばかりそれもいい思い出だった君が教えてくれた